花代と申します。本日は昼の部夕の部ともに満席ということで、炎天のもと皆さんようこそお越しいただきましてありがとうございます。どうぞ一席お付き合い願います。今名乗らせていただきましたように、私下の名前を花代と言うんですけれども、華やかな世界と書いて花代と読みます。この名前なんですが、祖父母のですね、近所のお寺さんの方で、いくつか名前の候補を出してもらって、その中から選ばれた名前だそうでございます。皆さんもそれぞれご自身のお名前付けられた経緯がいろいろあるかと思いますが、おそらく今はですね、親御さんがさまざまな願いを込めたりですとか、こだわりを持ってつけるということがほとんどかなと思います。しかし昔は、みんながみんな、字を書いたり読んだりできたわけではございませんでして、そういう人の中には、近所の、物知りなご隠居さんですとか、お寺の和尚さんなんかに名付け親になってもらうということもあったそうでございまして、こんちゃこんちゃ、はいはい、おお、はっさんかい、珍しいね。朝こっちへ入ってそこへお座り、どうも。いやー、めでてね今日は。なんだい、うち来て早々めでてえね。何かめでたいことでもあったのかい？あったあった。実はね、お子さんが生まれになっちゃってね。はあ、お子さんが生まれた。そりゃめでたいな。で、どこのうちだい？それがね、隠居さんもよく知ってるうちですよ。この路地をずっと出て、左へ曲がって3軒目なんですよ。はあ、私んとこの路地を出て、左へ曲がってさ。おい、はっちゃん。それお前さんのうちじゃないかい？そうなんですよ。実はね、足のところでお子さんがお生まれになっちゃってね。どうも、おめでとうございます。なんだい、自分のところで子供が生まれてお子さんがお生まれになったっていうのも、おかしな話だな。そういえばこの間お前んとこのかみさんと井戸端で会ったよ。こぼれるようなお腹を抱えていたっけね。で、いつ生まれたんだい？今日でちょうど初7日になります。そうかい。あ、それじゃあお前んとこの子供は生まれてすぐに亡くなった？冗談言っちゃいけねえよ、縁起でもね、ピンピン生きてる。でもお前今初7日ってそう言ったろ？今日で生まれて7日目になりますからね。そりゃ初7日と言うんじゃない。人間生まれて6日目を6日だれ、7日目を7夜と言ってな。世間では皆様名前をお付けになる。それなんですよ。いやね、うちの家官がね、お前さん大変だよって言うから、なんだい喧嘩かいって言ったら、喧嘩じゃないよ、子供が生まれて7日目になるから名前をつけなくちゃいけない、なんかいい名前考えておくれってこう言うからね。冗談言うない、いくらこっちが落ちぶれても子供の名前考えるほど人間もろくしてねえやってんでね、答えちゃった。変な断りようがあるもんだな。でね、名前がないんじゃしょうがねえから、あの横丁のデコボコ、あらねがおっちょこちょいだから、こうわーっとおだてりゃいい名前でも考えてくれるだろうから言っといてって言われてきたんすがね。隠居さん、なんかいい名前考えてくださいよ。お前さんも言いにくいことを言うね。なんか言いましたか？横丁のなんだい？横丁のデコボコ、あらねがおっちょこちょいだから、こうわーっとおだてりゃ。隠居さん、そこにいたか。誰と話をしてるんだい？お前はいいけど口が存在でよくないや。人を捕まえてデコボコデコボコ、もっとこう丁寧な言葉を使いな。はあ、丁寧な言葉ね。じゃあおデコボコをつけたってダメだ。今更お前の言うことに腹も立てられないがね。あ、でもそうかい、子供が生まれた。はあ、それはめでたいな。で、生まれたのは男の子かい女の子かい？それだったらね、男のガキです。ガキだけ余計だ。そうかい、男の子かい、そいつは結構だ。じゃ あ、初めての子供が男の子ってことになると、お前さんもこういう名前がいいだとか、ああいう名前がってのがあるんだろうな。俺はね、男の子ですからね、丈夫で長生きできそうな、威勢のいい、それでもってね、喧嘩っぽいようなね。喧嘩っぱやなんて余計なことを言うもんじゃない。丈夫で長生きできる、こんな結構なことはないな。はあ、じゃあそうだな、鶴は千年なんていうことから、鶴吉だとか鶴太郎ってのはどうだい？はあ、鶴吉、鶴太郎ね。なんか役者みてえだね。だけどさ、千年経つってと信じもんでしょ。それじゃ面白くねえからさ、なんかもっとこう長生きできそうな名前ありませんかね。お前さんも随分と欲張りなことを言うね。ああ、そうだな。じゃあ、亀はどうだ？亀は何年生きるんです？亀は万年の弱いを保つというな。亀が？万年？いや、そいつ当てにならねえよ。いや、何があってさ、この間隣のうちの子供がね、夜店で亀買ってきたんですけどね、その晩ぽっくり死んじまいましたよ。
それはその晩がちょうど万年目に当たる晩だったならバカバカしいこと言ったら本当に。陰キャなんじゃさ、なんかこう難しい本なんぞ読んでるんでしょ。そういう中からさ、なんかめでてえ文句やなんかありませんかね。そうかい。まあ私はね、今体に肥満があるからね、いろいろな本なんぞ読んでいるけれども。そうだね、じゃあそういった中から一つ選んでみようかね。お願いします。ああそうかいそうかい。じゃあちょいと待ちな。はあ、これなんざいいな。ジュゲムってんだがね。なんすかそのジュゲムって。これはな、ことぶき限りなしと書いてジュゲム。こんなめでたい言葉はないな。はあ、ことぶき限りなしでジュゲムね。ああいいね。じゃあ、あっしんとこの名字が杉田ってんだからね。杉田ジュゲム。杉田ジュゲムですかい。なんかけぶけえ名前だね。もっとこうさっぱりした名前ありませんかね。そうかい。じゃあちょいと待ちな。五行の擦り切れというのがあるな。なんだいそのごぼうが擦り切れた。ごぼうじゃない、五行の擦り切れ。あ、これはな、3000年に一度天人が天下る。で、下界の岩を衣の袖でつるりと撫でる。また3000年経つって通りてきてつるりと撫でる。で、この岩が擦り切れ擦り切れてすっかりなくなることを一行、まあ五行というんだから、何億年何兆年先のことかわからないな。はあ、恐ろしく気の長いのが出てきやがったね。何兆年ときたか。まだありますか。そうだな、カイジャリ水魚の水魚罰、運魚罰、風来罰というのがあるな。なんでそのバツバツって。学校の成績が悪いみたいな。学校の成績じゃない。カイジャリ水魚、海の砂利、水、魚、これいくら取っても取り尽くすことか、取り尽くせないというのはめでたいな。水魚罰、運魚罰、風来罰。水の行く末、雲の行く末、風の吹いて行く末がわからない。末がわからないというのもまためでたいな。はあ、わからねえとめでてんすかい。変な理屈だね。まだありますか。そうだな、食うねるところに住むところというのがあるな。まあ人間、衣食住どれ一つ書いても生存することができない。そうだね、まあ人間食ったり寝たりしねえってと干物になっちまいますからね。陰キャなんじゃと近手と干物に近い。何をバカなこと言ってんだい。戻りますか。ああそうだな、やぶらこうじ、やぶこうじというのがあるな。ああこれはやぶこうじというのが大変にめでたい木で、春若葉を生じ、夏に花が咲き、秋に実を結び、冬に赤き色を添えて霜をしのぐという大変めでたい木だ。はあ、めでてんのがなんじゃとね。戻りますか。そうだな、今度はちょいと長くなるがな。パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリン台、ポンポコナーのポンポコピーというのがあるな。なんでそのポンポコポンポコ。タヌキが腹包み言ってるわけじゃねえし。そっちもいいけどさ、一番ケツで持ってきてピーってのは腹でも下ったか。そんな汚いことを言うもんじゃない。あ、これは昔な、パイポという国があってな、そこにシューリンガンという王様とグーリン台というお妃様があった。その間に生まれたのがポンポコナー様とポンポコピー様というお二方。このお二方が類いまれなご長寿で、この国が何千年と長く栄えたということから、まあ、誠にめでたい。これは外国の話だがな。なんで外国の話かい。外国の話というやつがあるか。なんかこう日本もんでさ、めでてえもんかありませんかね。日本もんというのもおかしな話だがな。長く久しい命と書いて長久命、長く助けると書いて長助。どうだい、これだければもう十分だろう。そんだければもう十分なんですけどね、あんまりありすぎてちょっと花の方を忘れちまったんで、遠慮さん、なんか紙に書いてくれませんか。あ、そうかい。まあお前さんが書けって言うんだったら書くけれどもね。ああそれからね、漢字はいけませんよ。漢字は足には付き合いのねえもんですからね。体を握りしますよ、体で。へ、あ、書けました。ああ、じゃあそしたらちょっとこっちへ貸してもらって。へへへ、ありがとうございます。はあ、こらすげえね、おい。これ花なんです。あ、ジュゲムっての。杉田、ジュゲム、ジュゲム、五行の擦り切れ、カイジャリ水魚の水魚罰、運魚罰、風来罰、食うねるところに住むところ、やぶらこうじ、やぶこうじ、パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンナイ、ポンポコナのポンポコピー、超救命の長助。
証拠。何をバカなことやってんだい。いや、やれいことになっちゃったよ。何がってさ、これそっくりでしょ。いくらなんでもいっぺんに覚えらんないですからね。何をバカなこと言ってんだい。そらそっくりつけるわけじゃない。その中から一ついいのを選んで名前をつけるんだ。いや、そんなこと、一つなんてしみったれた、しみったれで言ってるわけじゃない。いや、だってさ、この中から一つ選んで名前をつけるよ。で、子供が大きくなって、はぁ、いい名前つけたな、そう思うとたにぽっくり言っちゃってごらんよ。これ見ろ、だからこっちの名前にしときゃよかったなんて、後で悔やんでも始まりませんからね。明日はこれそっくりつけちゃいますなんて、能天気な男があったもんで、家へ帰るとこの長い名前をそっくりつけてしまいます。しかしこの名前が性にあったと見えまして、お子さんが虫気もなくすくすくと成長いたします。やがて小学校の1年生、まあ子供さんなんてのは大層物覚えがいいものですから、朝なんぞ迎えにやってまいりますってと、おばちゃん、おばちゃんとこのね、10ゲーム、五行の数力で、カイジャリ水魚の水魚罰、運魚罰、フライ罰、組んでるところに住むところ、ヤブラコシ、ヤブコシ、パイポのシューリンガン、シューリンガンのグリーンダイ、ポンポコナーのポンポコビーの、超救命の超助ちゃん、一緒に学校行こう。あら、まあ、たけちゃんかい。いつもすまないね、迎えに来てくれて。うちのね、10ゲーム、五行の数力で、カイジャリ水魚の水魚罰、運魚罰、フライ罰、クーネルところに住むところ、ヤブラコジ、ヤブコジ、パイポのシューリンガン、シューリンガンのグリーンダイ、ポンポコナのポンポコピー、超救命のジョースケはね、まだねんねしてるの。今起こすから、ちょいと待ってておくれ。もうこれこれ、授業も高校のすり切れ、会社に住むよ、水曜罰、運業罰、フライ罰、おばちゃん遅くなるから先行くよなんて、遅くなるのは当たり前。またこのお子さんが大変な乱暴者で、のべつ喧嘩をしてまいります。近所のお子さんなんざ泣きながら訴えにやってまいりまして、おばちゃんおばちゃんとこのね、授業も高校のすり切れ、会社に住むよ、水曜罰、運業罰、フライ罰、組んでるところに住むところ、やぶらこし、やぶこし、パイポのシューリンガン、シューリンガンのグリーンで、ポポコナのポポコビ、超救命の超助ちゃんがさ、足の頭ぶって、こんな大きな小袋咲いたの。あら、まあ何かい。あ、じゃあうちの授業も五行の推理切れ、会社に水魚、水魚罰、運魚罰、フライ罰、クーネルところに住むところ、やぶこうじ、パイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンナイ、ポンポコナのポンポコピー、超救命の超助が、まあちゃんの頭ぶってこべこさえたの。あいつもすまないね、ほんとに。ちょいとお前さん聞いたかい。うちの授業も五行の推理切れ、会社に水魚罰、運魚罰、フライ罰、クーネルところに住むところ、やぶこうじ、パイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンナイ、ポンポコナのポンポコピー、超救命の超助がさ、まあちゃんの頭ぶってこべこさえたんだってよ。なーにんじゃ、何かい。うちの授業も五行の推理切れ、会社に水魚、水魚罰、運魚罰、フライ罰、クーネルところに住むところ、やぶこうじ、パイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンナイ、ポンポコナのポンポコピー、超救命の超助が、まあちゃんの頭ぶってこべこさえた。たくしょうのね、野郎だな、いたずらばっかしやがって。あー、まーちゃんすまなかったな、あ、今うちさん薬つけてやるから頭こっちよこしな。おいおい、コブなんぞできてはしねえじゃねえか。あんまり名前が長いからコブが引っ込んじゃった。